口のタイルマンの倒し方、3選。シンプルにぶつける。射殺。8番出口のタイルマンの倒し方、前回はたくさんの高評価とコメントありがとうございます。好評だったので続編作りました。腕にタトゥー。近くで見たらなかなかの迫力だ。弾力性なくない？お客さん、気抜けろよ！どけか！ヒラメとズッキーニのムニエル。